はいどうもこんにちは、コロです。今回はミッキーフレンズフィーバー2の王冠取れる立ち回り紹介やっていこうと思います。前回のミッキーフレンズフィーバーですね、はい、こんな感じで 0.1% 入った時点で99万9999点だと思うんですけど、まあ優勝確定でね、王冠も絶対にもらえました。カンストすれば王冠もらえてね、3色盤目なんですげえ簡単に、ね、王冠取れてすげえいいイベントだったと思います。はい、なおかつねミッキークラシックキャラはね本当に強いキャラが多いので、まあぜひともね集めてくださいという感じでした。ちなみにこのキャラたちねどんぐらい必要かっていうのは、前回動画にまとめましたんで、そちら気になる方はね概要欄にリンクを貼っておきます。はい、でまあ今回なんですけども、前回のミッキーフレンズフィーバーからね改め1週間後ついに来ましたミッキーフレンズフィーバー2ですね。こちらも1週間交換ございます。はい、今回はミッキーフレンズフィーバー2の立ち回り解説でやっていこうと思います。じゃあ実際にやっていきましょう。じゃあまずは楽にね王冠取れる立ち回り解説からやっていこうと思います。はい、もう方法はすげえ簡単。まずね水の場合ですね、水の場合は水が多くなってきた時に、グッフィー使ってあげてください。木の場合は木が多くなってきた場合にねドナルドダック使ってください。今回もグッフィー打っちゃいます。はい、でまあ適当にまずはパズルしてレベル上げていきましょう。はい、こんな感じかな。これで OK ですね。はい、でまず1ターン目これをしまして、こっからが本番です。はい、2ターン目こっからひたすらパズルしていきます。はい、まあ、もはやこれは立ち回り解説の中と言われれば正直微妙なところですが、やっぱりねめんどくさい人っていうのはね本当にこれが一番楽です。はい、正直言ってね、もうなんかいちいち立ち回りとか考えながらやるのめんどくさいなって人は別にこんだけめちゃめちゃ適当にやってもらって落ち込めばね、まあ、14コンボ15コンボこれでスコアがレベル2でも6000点ぐらい出ます。はい、とにかくもう落ち込み続ければいいので、まあ、全然ねこっちでやってもらっても間違いないと思います。はい、まあ、前回も実際ね、中には真面目にやった人もいると思いますが、適当にやった人もいると思います。まあ別にね適当にやってもね、スタミナこそいっぱいかかりますが、結局ね落ち込んきたら変わんないんでね、まあ全然問題ないんで、まあめんどくさい方はぜひこの立ち回りでやってください。はい、こんな感じでひたすら全力コンボをしていくだけですね。あと一応まあちょっと待ってね、とりあえずパズルしておいて、はい、一応まあ、デイジダックも使えますが、まあそんな気にしなくて OK です。はい。ラスト落ち込んくるかどうかって感じなんですが、まあ12コンボ、13コンボと、14コンボと、はい、これでスコアが2万点ぐらいですね。何も考えずにパズルしても2万点ぐらい出るんで、まあ、めんどくさかったらこれで全然 OK です。はい。もうめんどくさい人はね、前回同様、こちらの立ち回りを使ってください。っていうのがまあね、ここまではまあもちろんね、あくまで楽々立ち回りを紹介したんですが、ここからが本編ですね。ちゃんとガチの立ち回り紹介していきましょう。じゃあ続きましての立ち回りは、まあガチ勢向けっていうか、スタミナを温存したい方向けですね。まあ無課金で石が足りないよとかっていう方はね、少し手間を加えてることになるんですが、まあ楽々遠征よりスコア出しやすくなるんで実際にやっていきましょう。まず1階層、こんな感じで水ドロップ残しながらですね、盤面で耐久していきます。はい。できるだけ水を消さないようにですね。で、木の場合は逆に真逆です。木を消さないようにしてあげてください。まずは1レベル上げたいですね。まあ1個消えちゃいましたけど、こんぐらいなら全然大丈夫です。はい。こんな感じかな。はい、これで OK ですね。で、まあ水ドロップ多くなってきたんで、グッフィー使ってあげて、普通にパズルしていきます。はい。またしてもパズルしていくと。で、ここはまだできるだけあんまり消したくないけど、まあこういう落ち込み来た場合はもう全然大丈夫。もうこれは仕方ないんで。逆にスコア伸びると思うんでね、こんぐらい来たら。あ、すごいですね。まあ今じゃないんですけど。まあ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 いいでしょう。一応突っ込まずにいきますね。で、序盤はね、できるだけ水ドロップを消さずにレベルを上げていきます。はい。だいたい目安としてはね、レベル4ぐらいまでいければ最高かな。やっぱ落ち込んがめっちゃ飛んだ時ね、今だったら3万ぐらいだったけど、これがレベル5とかだったらね、10万近くいくのかな。多分結構伸びると思うんで。できればレベルをね、できる限り上げていきましょう。はい。こんな感じかな。はい、これで上げてあげて、で一応まあまあね、デイジダック使って水も消して、でこっからですね全力コンボをしていきます。はい、こっからが本編ですね。こっから全力コンボをしていって、できるだけスコアを稼いでいきましょう。ちょっと普通にパズルミスしたんだけど、まあ、一旦いいや、ちょっとこれで、はい、まあ、落ち込む頃はね全然パズルミスしてもスコア出るんで、こっからここまでやった上でどれだけ落ち込めるかなんですよ。まあ、結局は落ち込んだんだけど、やっぱりね最初もうすぐに突破するんじゃなくて、しっかりとレベルを上げてからやることによって落ち込んが来た時にスコアを伸ばしやすくなると。はい、まあ、来ませんでしたね。まあ、結局落ち込んなかったら意味ないしね。さっきみたいにめっちゃ落ち込んくればねスコア絶対出るんで、
まあ別にコンタジマリしなくてもいいっちゃいいんですけど、やっぱねスコア伸ばしたい人はぜひ参考にしてくださいって感じだね。結構こんな感じかな。はい、これでしっかりと待ち作ってあげて90、11、12、13、14、15、はい、こんな感じ。15コンボ来ただけでもね、レベルが上がってればスコア伸びやすくなります。はい、こんな感じで立ち回ってもらえればもっと安定してねスコア出ると思います。はい、一応こんな感じがね、まあガチ勢向けの立ち回りとなります。一応別の属性バージョンもやってみましょう。はい、じゃあ続いて貴属性バージョンですね、こっちもやっていこうと思います。はい、木のバージョンでも特に変わりはなくですね、ただただ木ドロップを残していきます。まあさっきね詳しく解説はしたので、今回は普通に実際にねこの残すバージョンでやっていこうと思います。はい、目安としてこんな感じだっていうのを紹介していこうと思います。はい、まずそれで30上げましょう。でひたすら木ドロップ残しながらコンボしていきます。まあもちろんねこれめんどくささはあるけどね、やっぱ効率は絶対こっちの方がいいんで、間違いなくスタミナ効率はね。はい、あーキー消しちゃったか。まあまあ3個ぐらいな。あーちょっとこの落ち込みはうざいけど、まあ全然まだまだ大丈夫です。でレベル3ぐらいでまあドナルド使ってあげて突破していきましょう。まあ変換使うのはレベル2って書いてますけど、別にね全然レベル3以降でも問題ありません。はい、でレベル4と、ここまで来たらあとは全力コンボするだけなんですが、一応ね覚えておいてほしいのが、一応まあデイジー使えるんでね、もし覚えてたらデイジーも使ってあげてください。じゃあここから全力コンボしていきましょう。はい、 OK、 こんな感じかな。まあ、あとはねどれだけ落ち込めるかなんで結局は変わんないんですけど、やっぱりねレベル上がってる方がスコア伸びやすいんで絶対に。はい、15コンボでもね1万点ぐらい出るんでね、まあ、レベルを上げた方がいいですね間違いなく。でレベル5、ここも普通に突破していきます。ちょっとミスったけどちゃんと10コンボ組んであげて、はい、ここも落ち込んでいきましょう。ナイス、13コンボ14、15、16、17、18、19、20、はい、こんな感じで20コンボ来た時にね5万点とか乗るわけですよね。さっきだったら3万点ぐらいですよね、レベル2の時だと。だからまあ単純にレベル上げてもらえれば、もし落ち込んできた際にもねスコア伸びやすいんで、まあ、ぜひ上げたい方は上げてもらった方が間違いなくスコア伸びると思います。はい、ラスト落ち込んくるかな。12、13、14、15、16、17、すげえや、97000点、やばくない、まあ、っていう感じでスコア出るんでね、ぜひともレベル上げてもらった方が安定感増えると思うので、もし余裕がある方はこっちで立ち回ってみてください。こんな感じになっています。はい、一応これがね王冠取る上での攻略方法となりました。はい、じゃあ続きまして、まあ、一応周回用の立ち回り紹介していきましょう。じゃあ最後に一応ね、周回4立ち回り紹介していきます。ただマジで誰でもできるんで、もうあの本当僕の解説はほぼいりません。水の場合は水を使ってあげるだけ、木の場合は木を使ってあげるだけです。はい。こんな感じで水を作ってあげて、あとはコンボしていくだけですね。で、結局でも残り40個消しはスキルなしで今回ねやっていく必要があります。はい。まあ、ミッキーフィーバー自体はね、スキルが3枚しかないんで、どうしてもね、周回したい場合でも時間がかかってしまいます。なので、もし周回でね、僕が例えばミッキーフレンズ欲しいよねって言ったのに、ミッキーフレンズ取ってない人とかね、いましたら、まあ、ぜひともね、ちょっとめんどくさいですけど、頑張ってもらって集めてもらえればなと思います。はい。まあ、地味にもらえますけど、一応。スコアもね地味にはもらえますけど、まあ、あくまでスコアもおまけ程度なんでね、まあ、周回したい方は少しめんどくさいとは思いますが頑張ってみてください。はい、あと水の4個消しですね、やっぱめんどくさいねまあこればっかりも仕方ない。 OK、 じゃあここで水33で組んであげて突破していきましょう。はい、こんな感じですね。まあやる必要があるんでめんどくささはありますが、まあ一応周回したい場合はもうこれしかないんでね、もしこの1週間まだキャラ確保できない方はね、トレードで確保するか、ぜひともねこういうね、ダンジョンにひたすら潜ってもらってキャラ確保してもらえればなと思います。はい、一応そんな感じで今回は立ち回り紹介の方をさせてもらいました。まあね、99999点まで、まあちょっとめんどくさいですが、王冠簡単に取れてね、すげえいいイベントです。なおかつね、3色盤面っていうこともあって、はっきり言って王冠圏内入るのはすげえ簡単なんですね。まあいつものランダムに比べてめっちゃ簡単に王冠も取れるんで、ぜひとも皆さん頑張ってみてください。じゃあそんな感じでね、今回の動画はこの辺りで終わりにしようと思います。よろしければ、チャンネル登録と高評価ぜひお願いいたします。
皆さんミッキーフレンズフィーバー2ちょっとめんどくさいと思いますが頑張ってみてください。ということでご視聴ありがとうございました。バイバイ。